ねえねえ、ゆう。今日さ、ちょっと話したいことがあるんだけど、なんかさ、これやっちゃうと日本人に惹かれちゃうかもみたいな行動ってあるじゃん。そういうのについてどう思う？それね。わかるわかる。大事な話だよね。確かに日本人ってはっきり嫌いっていうより、これはちょっと苦手かもとか、できればやめてほしいなって感じること結構あるもんね。こういうの知っておくと日本で生活するのに役立つと思うな。じゃあ、まず一番に思いつくのって、やっぱり公共の場所でのあれかな？うるさい音とかさ、具体的にどんな感じ？電車の中とかで特に気をつけることってある？それそれ。日本人って本当に静かなのが好きだよね。電車とかバスの中はもちろんだけど、カフェとかでもさ、あんまり大きな声で喋ったり大爆笑したりするのはちょっとね、周りの人がびっくりしちゃうかもしれないし、迷惑だなって思われちゃうかも。友達といて楽しいのはわかるけど、少し声のボリュームを小さくするとか気使うのが普通かな。電車の中だと、例えばヘッドホンから音が漏れてたり、ゲームの音が大きかったりするのも気をつけた方がいいね。寝てる人もいるし、本を読んでる人もいるから、みんなが気持ちよく過ごせるようにっていう配慮が大切なんだ。あとよくあるのが、携帯で大声で話したり動画の音をそのまま出しちゃったりするのもやっぱり NG だよね。静かにするのがマナラって感じ。なるほどね。音だけじゃなくて、匂いも結構気にするって聞いたことあるけど、どう？特に電車の中とか人が多いところで、香水以外にも気をつける匂いってある？匂いも大事だね。日本人って結構匂いに敏感な人が多いと思う。夏の汗の匂いとかタバコの匂い、あと香水がきつすぎるのもちょっとうってなっちゃう人がいるかも。満員電車とかだと隣の人の匂いが強いと正直ちょっときつい時あるよね。香水だけじゃなくて食べ物の匂いも気をつけた方がいい時があるかな。例えば匂いの強い食べ物を電車の中で食べたりするのはあまり良くないって思う人もいるね。だからみんなデオドラントスプレー使ったり香水もほんのり香るくらいにしてる人が多いんじゃないかな。スメハラなんて言葉もあるくらいだから、匂いには気を使う文化なんだと思う。そっか、スメハラなんて言葉もあるんだね。音とか匂いとか周りの人に気を使うのが基本なんだね。じゃあさ、時間に遅れることについてはどう？日本って時間に厳しいイメージがあるけど、もしどうしたら遅れそうな時はどうしたらいいの？時間は本当に大事。約束の時間に遅れるのは相手にすごく失礼って思われちゃう。たとえ5分でも遅れたらごめんなさいってちゃんと謝るのが普通だよ。もしどうしても遅れそうな時は分かった時点でできるだけ早く相手に連絡するのがマナーだね。すみません、電車が遅れていて何分くらい遅れそうですみたいに理由とどれくらい遅れるかを伝えるのが大切。連絡もしないで遅れるのが一番良くないかな。逆に約束の5分前とか10分前にはついてる早め行動の人も多いしね。電車とかも時間ぴったりに来るのが当たり前だから、そういうのが社会全体の感覚になってるのかも。へえ、やっぱりそうだよね。連絡は大事だね。時間もそうだし、お店とか駅とかで並ぶ時の順番を守らないこともかなり嫌がられそうだよね。なんかそういう時ってみんな黙っててもプレッシャー感じることない？間違いない。列に割り込んだりするのはもう絶対ダメだね。みんなちゃんと並んで待ってるのにそれを無視するなんてありえないって感じ。レジの前でも駅のホームでもバス停でもどこでもちゃんと列を作るのが普通だからね。
ミオが言うみたいに誰かが割り込んできても直接文句を言う人は少ないかもしれないけど、周りの人は絶対って思ってるし、そう狭い視線を感じることはあると思うよ。公平さが大事にされるからね。お年寄りとか小さな子供がいたら順番を譲ってあげるのもよく見る光景だよ。それは思いやりだよね。それは大事だよね。思いやりか。じゃあもっと感情的なこと、例えば人前で大声で喧嘩したり口論したりするのはどう？日本ではあんまり見ない気がするけど、もし意見が合わなくてイライラしたら、日本人はどうやって解決することが多いの？そうだね。人の前で怒ったり大声で言い合いしたりするのはすごく気まずい雰囲気になっちゃうからみんな避けるよね。もし意見が違っても感情的にならずに落ち着いて話し合うのがいいってされてる。もしイライラしてもその場ではぐっとこらえて後で二人きりになった時に話し合ったり、メールとかメッセージでちょっと時間を置いてから伝えたりすることが多いかな。人前で誰かのメンツを潰すようなことは避けたいって思うんだろうね。周りの空気を読むっていうか、みんなが気持ちよく過ごせるように気を配るのが大切なんだと思う。空気を読むか。深いね。じゃあカップルが人前でイチャイチャしすぎるみたいなのも、その空気を読むってことに関係してくるのかな？どのくらいからがしすぎって感じなんだろう？ああ、それもそうかもね。最近は昔よりオープンになってきてる気もするけど、それでもやっぱりあんまり人目をはばからずにベタベタするのは、見てる方がちょっと恥ずかしくなっちゃったり気まずく感じたりすることもあるかな。しすぎのラインは人によって違うかもしれないけど、例えば手をつなぐとか軽く肩を寄せ合うくらいなら全然大丈夫だけど、電車の中とか静かなレストランとかで周りにたくさん人がいるのにキスしたりすごく長い時間抱き合ったりするのはちょっとって思う人は多いかも。TPO を考えるっていうか、場所とか状況によってもう少し控えめにするのがいいって思う人は多いかもね。二人の世界に入りすぎないっていうのがポイントかな。なるほどね。TPO か。覚えておくよ。じゃあ話題を変えて、街の綺麗さについてなんだけど、ゴミのポイ捨てはやっぱり絶対ダメだよね。日本ってすごく綺麗なイメージがあるし。もちろん、ゴミのポイ捨ては絶対にダメだよ。日本の街が綺麗なのは、みんながちゃんとルールを守って、ゴミはゴミ箱に捨てるか持ち帰るかしてるからなんだ。コンビニの前とか駅にはゴミ箱があるけど、道にポイって捨てちゃうのは本当にって感じ。それに日本はゴミの分別もすごくしっかりしてるでしょ。燃えるゴミ、燃えないゴミ、資源のみって細かく分けるのが当たり前だから、ポイ捨てするっていうのはそういう社会のルールを無視してるってことにもなるから、すごく印象が悪いんだ。環境にも良くないしね。ゴミの分別も大変そうだけど、みんなちゃんとやってるのがすごいよね。じゃあゴミだけじゃなくて全体的な清潔さはどう？なんか日本人ってすごく綺麗好きなイメージがあるんだけど、具体的にはどんなことに気をつけてるの？清潔であることはすごく大事にされてるね。家に入るときに靴を脱ぐのは基本だし、毎日お風呂に入るのも普通のこと。手洗いうがいもよくするしね。だから例えば電車の中で靴を履いたまま椅子に足を乗せたりとか、使ったティッシュをその辺に置いちゃったりするのは、周りの人から見たらうわーって思われちゃうかもしれない。自分のものだけじゃなくて公共の場所をきれいに使うっていう意識が強いんだと思う。トイレとかもきれいに使うのが当たり前だしね。服が汚れていたり髪がボサボサだったりするのもあまりいい印象じゃないかもしれないな。
身だしなみを整えるっていうのも清潔さの一つだね。なるほどね。食事のマナーもいろいろありそうだけど、特に音を立てて食べること、例えばくちゃくちゃ音を立てて食べるのはどう？ラーメンとかは音を出してすするけど、他のものは？食事の音ね。ラーメンとかお蕎麦とか麺類をズズズってすする音は OK なんだけど、他のものを食べるときに口を開けたままくちゃくちゃ音を立てたり、食器とフォークとかがカチャカチャうるさかったりするのはあんまり良くないね。特にご飯とかハンバーグとかパスタとかを食べるときに口を閉じて静かに食べるのが普通かな。口の中のものが人に見えちゃうのも良くないし、音も気にする人が多いからね。一緒に食事してる人が不快に思わないようにっていうのが大切なんだ。へえ、麺類は OK だけど他はダメなんだね。難しいな。じゃあ、お箸の使い方でこれは絶対ダメっていうのはある？例えば、ご飯にお箸を立てるとか？うわ、それは絶対ダメなやつ。ご飯にお箸をまっすぐ立てるのは立て箸って言って、亡くなった人の枕元にお供えするご飯のやり方なんだ。だから食事中にそれをやっちゃうとすごく縁起が悪いし、周りの人をびっくりしちゃうよ。お箸のマナーは他にもいろいろあるけど、立て箸は特に一番やってはいけないことの一つだね。もしお箸を置きたいときはちゃんと箸置きを使うか、お皿の端に揃えておくのがいいよ。縦箸は覚えておく。じゃあ、もう一つお箸のことで聞きたいんだけど、お箸からお箸へ食べ物を渡すのもダメって本当？あれはどうして？それもダメなんだ。合わせ箸とか拾い箸って言うんだけど、これは火葬の後で亡くなった人の骨を拾う時のやり方に似てるからなんだ。だから食事の時にそれをするとすごく縁起が悪いってされてる。もし誰かに食べ物を取ってあげたいときは、自分のお箸で取って相手の小皿に置いてあげるのがマナーだよ。直接お箸からお箸へは渡さないように気をつけようね。へえ、お箸のマナーも奥が深いんだね。知らなかったよ。じゃあ、話を変えて、人とのコミュニケーションについてなんだけど、初対面の人とかにあんまりズケズケとプライベートなことを聞きすぎるのはどうかな？例えば、お給料とか結婚してるかどうかとか？それも気をつけた方がいいね。日本人はプライバシーをすごく大切にするから、まだそんなに親しくないのに、いきなり個人的なことを詳しく聞かれると、ちょっと、なんでそんなこと聞くのって警戒しちゃうかもしれない。特にお給料のこととか、家族のこと、結婚してるか、子供がいるかとか、あと年齢とかも自分から話すのはいいけど、相手にずかずか聞くのは避けた方が無難だね。相手との関係性を考えて少しずつ距離を縮めていくのがいいと思うよ。なるほどね。相手との距離感が大事なんだね。じゃあ、ちょっとしたことだけど、風邪をひいた時とかに人前でティッシュを使わずに鼻をかむのはどう？手で隠したりとか？それはあんまり良くないね。やっぱりティッシュを使うのがマナーかな。もしティッシュがなくても、ハンカチで口や鼻を覆うとか、人があまりいない方を向いてできるだけ音を立てないようにするとか、そういう配慮が必要だね。特に今は感染症とかにも敏感だから、咳やくしゃみをするときも手やハンカチ、マスクで口を覆うのが当たり前になってるしね。周りの人に不快感を与えないようにっていうのが基本だよ。そっか、やっぱり清潔感と周りへの配慮だね。じゃあ、買い物の時の話なんだけど、ブランド品とかで偽物やコピー品を使うことについては日本人はどう思うのかな？偽物やコピー品はすごく印象が悪いね。
日本では作った人の権利とかルールを守ることをすごく大切にするから、偽物を買ったり使ったりするのはそういうのを無視してるって思われちゃう。それに本物の良さを知っていてちゃんとお金を払って買うのが当たり前っていう考え方が強いから、偽物を持っているとあの人大丈夫かなってちょっと疑いの目で見られちゃうかもしれない。安いからって簡単に手を出さない方がいいと思うよ。なるほどね。やっぱりちゃんとしたものを買うのが一番だね。最後に、海外とちょっと違うかもしれないんだけど、レストランとかでチップを渡すのはどう？日本ではあんまり聞かないけど。日本では基本的にチップの習慣はないんだ。サービス料が料金に含まれていることがほとんどだし、お店の人もチップをもらうことを期待していないからね。もし渡そうとしても困らせちゃったり、受け取ってもらえなかったりすることが多いと思う。サービスが悪かったからお金を足すのかなって誤解されちゃうこともあるかもしれないし、だから特別な場合を除いてはチップは渡さないのが普通だよ。感謝の気持ちはごちそうさまでしたとか美味しかったですって言葉で伝えるのが一番いいね。そっか。今日はいろいろ教えてくれてありがとうゆう。知らないことばっかりだったからすごく勉強になったよ。これで日本での生活ももっと気をつけられると思う。どういたしまして、ミオ。少しでも役に立ててよかったよ。全部が全部きっちり守らなきゃいけないってわけじゃないけど、こういうことを知っておくとお互いに気持ちよく過ごせるからね。本当にそうだね。じゃあまたね。またね。チャンネル登録といいねをお願いします。コメントで皆さんが日本でこれは気をつけた方がいいかもと感じたことも教えてくださいね。ねえねえゆう、今日さちょっと話したいことがあるんだけど、なんかさこれやっちゃうと日本人に惹かれちゃうかもみたいな行動ってあるじゃん。そういうのについてどう思う？それね。わかるわかる。大事な話だよね。確かに日本人ってはっきり嫌いっていうより、これはちょっと苦手かもとか、できればやめてほしいなって感じること結構あるもんね。こういうの知っておくと日本で生活するのに役立つと思うな。じゃあまず一番に思いつくのってやっぱり公共の場所でのあれかな？うるさい音とかさ。具体的にどんな感じ？電車の中とかで特に気をつけることってある？それそれ。日本人って本当に静かなのが好きだよね。電車とかバスの中はもちろんだけど、カフェとかでもさ、あんまり大きな声で喋ったり大爆笑したりするのはちょっとね、周りの人がびっくりしちゃうかもしれないし、迷惑だなって思われちゃうかも。友達といて楽しいのはわかるけど、少し声のボリュームを小さくするとか気使うのが普通かな。電車の中だと、例えばヘッドホンから音が漏れてたり、ゲームの音が大きかったりするのも気をつけた方がいいね。寝てる人もいるし、本を読んでる人もいるから、みんなが気持ちよく過ごせるようにっていう配慮が大切なんだ。あとよくあるのが、携帯で大声で話したり、動画の音をそのまま出しちゃったりするのもやっぱり NG だよね。静かにするのがマナラって感じ。なるほどね。音だけじゃなくて匂いも結構気にするって聞いたことあるけど、どう？特に電車の中とか人が多いところで香水以外にも気をつける匂いってある？匂いも大事だね。日本人って結構匂いに敏感な人が多いと思う。夏の汗の匂いとかタバコの匂い、あと香水がきつすぎるのもちょっとうってなっちゃう人がいるかも。満員電車とかだと隣の人の匂いが強いと正直ちょっときつい時あるよね。香水だけじゃなくて食べ物の匂いも気をつけた方がいい時があるかな。例えば匂いの強い食べ物を電車の中で食べたりするのはあまり良くないって思う人もいるね。だからみんなデオドラントスプレー使ったり香水もほんのり香るくらいにしてる人が多いんじゃないかな。スメハラなんて言葉もあるくらいだから、匂いには気を使う文化なんだと思う。そっ
スメハラなんて言葉もあるんだね。音とか匂いとか周りの人に気を使うのが基本なんだね。じゃあさ、時間に遅れることについてはどう？日本って時間に厳しいイメージがあるけど、もしどうしたら遅れそうな時はどうしたらいいの？時間は本当に大事。約束の時間に遅れるのは相手にすごく失礼って思われちゃう。たとえ5分でも遅れたらごめんなさいってちゃんと謝るのが普通だよ。もしどうしても遅れそうな時は分かった時点でできるだけ早く相手に連絡するのがマナーだね。すみません、電車が遅れていて何分くらい遅れそうですみたいに理由とどれくらい遅れるかを伝えるのが大切。連絡もしないで遅れるのが一番良くないかな。逆に約束の5分前とか10分前にはついてる早め行動の人も多いしね。電車とかも時間ぴったりに来るのが当たり前だから、そういうのが社会全体の感覚になってるのかも。へえ、やっぱりそうだよね。連絡は大事だね。時間もそうだし、お店とか駅とかで並ぶ時の順番を守らないこともかなり嫌がられそうだよね。なんかそういう時ってみんな黙っててもプレッシャー感じることない？間違いない。列に割り込んだりするのはもう絶対ダメだね。みんなちゃんと並んで待ってるのにそれを無視するなんてありえないって感じ。レジの前でも駅のホームでもバス停でもどこでもちゃんと列を作るのが普通だからね。ミオが言うみたいに誰かが割り込んできても直接文句を言う人は少ないかもしれないけど、周りの人は絶対って思ってるし、そう狭い視線を感じることはあると思うよ。公平さが大事にされるからね。お年寄りとか小さな子供がいたら順番を譲ってあげるのもよく見る光景だよ。それは思いやりだよね。それは大事だよね。思いやりか。じゃあもっと感情的なこと、例えば人前で大声で喧嘩したり口論したりするのはどう？日本ではあんまり見ない気がするけど、もし意見が合わなくてイライラしたら、日本人はどうやって解決することが多いの？そうだね。人の前で怒ったり大声で言い合いしたりするのはすごく気まずい雰囲気になっちゃうからみんな避けるよね。もし意見が違っても感情的にならずに落ち着いて話し合うのがいいってされてる。もしイライラしてもその場ではぐっとこらえて後で二人きりになった時に話し合ったり、メールとかメッセージでちょっと時間を置いてから伝えたりすることが多いかな。人前で誰かのメンツを潰すようなことは避けたいって思うんだろうね。周りの空気を読むっていうか、みんなが気持ちよく過ごせるように気を配るのが大切なんだと思う。空気を読むか。深いね。じゃあカップルが人前でイチャイチャしすぎるみたいなのも、その空気を読むってことに関係してくるのかな？どのくらいからがしすぎって感じなんだろそれもそうかもね。最近は昔よりオープンになってきてる気もするけど、それでもやっぱりあんまり人目をはばからずにベタベタするのは、見てる方がちょっと恥ずかしくなっちゃったり気まずく感じたりすることもあるかな。しすぎのラインは人によって違うかもしれないけど、例えば手をつなぐとか軽く肩を寄せ合うくらいなら全然大丈夫だけど、電車の中とか静かなレストランとかで周りにたくさん人がいるのにキスしたりすごく長い時間抱き合ったりするのはちょっとって思う人は多いかも。TPO を考えるっていうか、場所とか状況によってもう少し控えめにするのがいいって思う人は多いかもね。二人の世界に入りすぎないっていうのがポイントかな。う？なるほどね。TPO か。覚えておくよ。じゃあ話題を変えて街の綺麗さについてなんだけど、ゴミのポイ捨てはやっぱり絶対ダメだよね。日本ってすごく綺麗なイメージがあるし。もちろん、ゴミのポイ捨ては絶対にダメだよ。日本の街が綺麗なのはみんながちゃんとルールを守ってゴミはゴミ箱に捨てるか持ち帰るかしてるからなんだ。コンビニの前とか駅にはゴミ箱があるけど、道にポイって捨てちゃうのは本当にって感じ。それに日本はゴミの分別もすごくしっかりしてるでしょ。燃えるゴミ、燃えないゴミ、資源のみって細かく分けるのが当たり前だから、ポイ捨てするっていうのはそういう社会のルールを無視してるってことにもなるから、すごく印象が悪いんだ。環境にも良くないしね。
ゴミの分別も大変そうだけど、みんなちゃんとやってるのがすごいよね。じゃあ、ゴミだけじゃなくて、全体的な清潔さはどう？なんか、日本人ってすごく綺麗好きなイメージがあるんだけど、具体的にはどんなことに気をつけてるの？清潔であることはすごく大事にされてるね。家に入るときに靴を脱ぐのは基本だし、毎日お風呂に入るのも普通のこと。手洗いうがいもよくするしね。だから例えば電車の中で靴を履いたまま椅子に足を乗せたりとか、使ったティッシュをその辺に置いちゃったりするのは、周りの人から見たらうわーって思われちゃうかもしれない。自分のものだけじゃなくて公共の場所をきれいに使うっていう意識が強いんだと思う。トイレとかもきれいに使うのが当たり前だしね。服が汚れていたり髪がボサボサだったりするのもあまりいい印象じゃないかもしれないな。身だしなみを整えるっていうのも清潔さの一つだね。なるほどね。食事のマナーもいろいろありそうだけど、特に音を立てて食べること、例えばくちゃくちゃ音を立てて食べるのはどう？ラーメンとかは音を出してすするけど、他のものは？食事の音ね。ラーメンとかお蕎麦とか麺類をズズズってすする音は OK なんだけど、他のものを食べるときに口を開けたままくちゃくちゃ音を立てたり、食器とフォークとかがカチャカチャうるさかったりするのはあんまり良くないね。特にご飯とかハンバーグとかパスタとかを食べるときに口を閉じて静かに食べるのが普通かな。口の中のものが人に見えちゃうのも良くないし、音も気にする人が多いからね。一緒に食事してる人が不快に思わないようにっていうのが大切なんだ。へえ、麺類は OK だけど他はダメなんだね。難しいな。じゃあ、お箸の使い方でこれは絶対ダメっていうのはある？例えば、ご飯にお箸を立てるとか？うわ、それは絶対ダメなやつ。ご飯にお箸をまっすぐ立てるのは立て箸って言って、亡くなった人の枕元にお供えするご飯のやり方なんだ。だから食事中にそれをやっちゃうとすごく縁起が悪いし、周りの人をびっくりしちゃうよ。お箸のマナーは他にもいろいろあるけど、立て箸は特に一番やってはいけないことの一つだね。もしお箸を置きたいときはちゃんと箸置きを使うか、お皿の端に揃えておくのがいいよ。立て箸は覚えておく。じゃあ、もう一つお箸のことで聞きたいんだけど、お箸からお箸へ食べ物を渡すのもダメって本当？あれはどうして？それもダメなんだ。合わせ箸とか拾い箸って言うんだけど、これは火葬の後で亡くなった人の骨を拾う時のやり方に似てるからなんだ。だから食事の時にそれをするとすごく縁起が悪いってされてる。もし誰かに食べ物を取ってあげたい時は、自分のお箸で取って相手の小皿に置いてあげるのがマナーだよ。直接お箸からお箸へは渡さないように気をつけようね。へえ、お箸のマナーも奥が深いんだね。知らなかったよ。じゃあ、話を変えて、人とのコミュニケーションについてなんだけど、初対面の人とかにあんまりズケズケとプライベートなことを聞きすぎるのはどうかな？例えば、お給料とか結婚してるかどうかとか？それも気をつけた方がいいね。日本人はプライバシーをすごく大切にするから、まだそんなに親しくないのにいきなり個人的なことを詳しく聞かれると、ちょっとなんでそんなこと聞くのって警戒しちゃうかもしれない。特にお給料のこととか家族のこと、結婚してるか子供がいるかとか、あと年齢とかも自分から話すのはいいけど、相手にずかずか聞くのは避けた方が無難だね。相手との関係性を考えて少しずつ距離を縮めていくのがいいと思うよ。なるほどね。相手との距離感が大事なんだね。じゃあ、ちょっとしたことだけど、風邪をひいた時とかに人前でティッシュを使わずに鼻をかむのはどう？手で隠したりとか？それはあんまり良くないね。やっぱりティッシュを使うのがマナーかな。もしティッシュがなくてもハンカチで口や鼻を覆うとか、人があまりいない方を向いてできるだけ音を立てないようにするとか、そういう配慮が必要だね。
特に今は感染症とかにも敏感だから、咳やくしゃみをするときも手やハンカチ、マスクで口を覆うのが当たり前になってるしね。周りの人に不快感を与えないようにっていうのが基本だよ。そっか、やっぱり清潔感と周りへの配慮だね。じゃあ、買い物の時の話なんだけど、ブランド品とかで偽物やコピー品を使うことについては、日本人はどう思うのかな？偽物やコピー品はすごく印象が悪いね。日本では作った人の権利とかルールを守ることをすごく大切にするから、偽物を買ったり使ったりするのはそういうのを無視してるって思われちゃう。それに本物の良さを知っていてちゃんとお金を払って買うのが当たり前っていう考え方が強いから、偽物を持っているとあの人大丈夫かなってちょっと疑いの目で見られちゃうかもしれない。安いからって簡単に手を出さない方がいいと思うよ。なるほどね。やっぱりちゃんとしたものを買うのが一番だね。最後に、海外とちょっと違うかもしれないんだけど、レストランとかでチップを渡すのはどう？日本ではあんまり聞かないけど。日本では基本的にチップの習慣はないんだ。サービス料が料金に含まれていることがほとんどだし、お店の人もチップをもらうことを期待していないからね。もし渡そうとしても困らせちゃったり、受け取ってもらえなかったりすることが多いと思う。サービスが悪かったからお金を足すのかなって誤解されちゃうこともあるかもしれないし、だから特別な場合を除いてはチップは渡さないのが普通だよ。感謝の気持ちはごちそうさまでしたとか美味しかったですって言葉で伝えるのが一番いいね。そっか。今日はいろいろ教えてくれてありがとう。知らないことばっかりだったからすごく勉強になったよ。これで日本での生活ももっと気をつけられると思う。どういたしまして、ミオ。少しでも役に立ててよかったよ。全部が全部きっちり守らなきゃいけないってわけじゃないけど、こういうことを知っておくとお互いに気持ちよく過ごせるからね。本当にそうだね。じゃあまたね。またね。チャンネル登録といいねをお願いします。コメントで皆さんが日本でこれは気をつけた方がいいかもと感じたことも教えてくださいね。ねえねえ今日さ、ちょっと話したいことがあるんだけど、なんかさ、これやっちゃうと日本人に惹かれちゃうかもみたいな行動ってあるじゃん。そういうのについてどう思う？それね。わかるわかる。大事な話だよね。確かに日本人ってはっきり嫌いっていうより、これはちょっと苦手かもとか、できればやめてほしいなって感じること結構あるもんね。こういうの知っておくと日本で生活するのに役立つと思うな。じゃあまず一番に思いつくのってやっぱり公共の場所でのあれかな？うるさい音とかさ。具体的にどんな感じ？電車の中とかで特に気をつけることってある？それそれ。日本人って本当に静かなのが好きだよね。電車とかバスの中はもちろんだけど、カフェとかでもさ、あんまり大きな声で喋ったり大爆笑したりするのはちょっとね、周りの人がびっくりしちゃうかもしれないし、迷惑だなって思われちゃうかも。友達といて楽しいのはわかるけど、少し声のボリュームを小さくするとか気使うのが普通かな。電車の中だと例えばヘッドホンから音が漏れてたりゲームの音が大きかったりするのも気をつけた方がいいね。寝てる人もいるし本を読んでる人もいるから、みんなが気持ちよく過ごせるようにっていう配慮が大切なんだ。あとよくあるのが携帯で大声で話したり動画の音をそのまま出しちゃったりするのもやっぱり NG だよね。静かにするのがマナラって感じ。なるほどね。音だけじゃなくて匂いも結構気にするって聞いたことあるけど、どう？特に電車の中とか人が多いところで香水以外にも気をつける匂いってある？匂いも大事だね。日本人って結構匂いに敏感な人が多いと思う。夏の汗の匂いとかタバコの匂い、あと香水がきつすぎるのもちょっとうってなっちゃう人がいるかも。満員電車とかだと隣の人の匂いが強いと正直ちょっときつい時あるよね。香水だけじゃなくて食べ物の匂いも気をつけた方がいい時があるかな。例えば匂いの強い食べ物を電車の中で食べたりするのはあまり良くないって思う人もいるね。だからみんなデオドラントスプレー使ったり香水もほんのり香るくらいにしてる人が多いんじゃないかな。スメハラなんて言葉もあるくらいだから、匂いには気を使う文化なんだと思う。そっか、スメハラなんて言葉もあるんだね。音とか匂いとか周りの人に気を使うのが基本なんだね。じゃあさ、時間に遅れることにつ
ついてはどう？日本って時間に厳しいイメージがあるけど、もしどうしたら遅れそうな時はどうしたらいいの？時間は本当に大事。約束の時間に遅れるのは相手にすごく失礼って思われちゃう。たとえ5分でも遅れたらごめんなさいってちゃんと謝るのが普通だよ。もしどうしても遅れそうな時は分かった時点でできるだけ早く相手に連絡するのがマナーだね。すみません、電車が遅れていて何分くらい遅れそうですみたいに理由とどれくらい遅れるかを伝えるのが大切。連絡もしないで遅れるのが一番良くないかな。逆に約束の5分前とか10分前にはついてる早め行動の人も多いしね。電車とかも時間ぴったりに来るのが当たり前だから、そういうのが社会全体の感覚になってるのかも。へえ、やっぱりそうだよね。連絡は大事だね。時間もそうだし、お店とか駅とかで並ぶ時の順番を守らないこともかなり嫌がられそうだよね。なんかそういう時ってみんな黙っててもプレッシャー感じることない？間違いない。列に割り込んだりするのはもう絶対ダメだね。みんなちゃんと並んで待ってるのにそれを無視するなんてありえないって感じ。レジの前でも駅のホームでもバス停でもどこでもちゃんと列を作るのが普通だからね。ミオが言うみたいに誰かが割り込んできても直接文句を言う人は少ないかもしれないけど、周りの人は絶対って思ってるし、そう狭い視線を感じることはあると思うよ。公平さが大事にされるからね。お年寄りとか小さな子供がいたら順番を譲ってあげるのもよく見る光景だよ。それは思いやりだよね。それは大事だよね。思いやりか。じゃあもっと感情的なこと、例えば人前で大声で喧嘩したり口論したりするのはどう？日本ではあんまり見ない気がするけど、もし意見が合わなくてイライラしたら、日本人はどうやって解決することが多いの？そうだね。人の前で怒ったり大声で言い合いしたりするのはすごく気まずい雰囲気になっちゃうからみんな避けるよね。もし意見が違っても感情的にならずに落ち着いて話し合うのがいいってされてる。もしイライラしてもその場ではぐっとこらえて後で二人きりになった時に話し合ったり、メールとかメッセージでちょっと時間を置いてから伝えたりすることが多いかな。人前で誰かのメンツを潰すようなことは避けたいって思うんだろうね。周りの空気を読むっていうか、みんなが気持ちよく過ごせるように気を配るのが大切なんだと思う。空気を読むか。深いね。じゃあカップルが人前でイチャイチャしすぎるみたいなのも、その空気を読むってことに関係してくるのかな？どのくらいからがしすぎって感じなんだろそれもそうかもね。最近は昔よりオープンになってきてる気もするけど、それでもやっぱりあんまり人目をはばからずにベタベタするのは、見てる方がちょっと恥ずかしくなっちゃったり気まずく感じたりすることもあるかな。しすぎのラインは人によって違うかもしれないけど、例えば手をつなぐとか軽く肩を寄せ合うくらいなら全然大丈夫だけど、電車の中とか静かなレストランとかで周りにたくさん人がいるのにキスしたりすごく長い時間抱き合ったりするのはちょっとって思う人は多いかも。TPO を考えるっていうか、場所とか状況によってもう少し控えめにするのがいいって思う人は多いかもね。二人の世界に入りすぎないっていうのがポイントかな。う？なるほどね。TPO か。覚えておくよ。じゃあ話題を変えて街の綺麗さについてなんだけど、ゴミのポイ捨てはやっぱり絶対ダメだよね。日本ってすごく綺麗なイメージがあるし。もちろん、ゴミのポイ捨ては絶対にダメだよ。日本の街が綺麗なのはみんながちゃんとルールを守ってゴミはゴミ箱に捨てるか持ち帰るかしてるからなんだ。コンビニの前とか駅にはゴミ箱があるけど、道にポイって捨てちゃうのは本当にって感じ。それに日本はゴミの分別もすごくしっかりしてるでしょ。燃えるゴミ、燃えないゴミ、資源のみって細かく分けるのが当たり前だから、ポイ捨てするっていうのはそういう社会のルールを無視してるってことにもなるから、すごく印象が悪いんだ。環境にも良くないしね。ゴミの分別も大変そうだけど、みんなちゃんとやってるのがすごいよね。じゃあゴミだけじゃなくて全体的な清潔さはどう？なんか日本人ってすごく綺麗好きなイメージがあるんだけど、具体的にはどんなことに気をつけてるの？清潔であることはすごく大事にされてるね。家に入るときに靴を脱ぐのは基本だし、毎日お風呂に入るのも普通のこと。手洗いうがいもよくするしね。だから例えば電車の中で靴を履いたまま椅子に足を乗せたりとか、使ったティッシュをその辺に置いちゃったりするのは、周りの人から見たらうわーって思われちゃうかもしれない。自分のものだけじゃなくて公共の場所をきれいに使うっていう意識が強いんだと思う。トイレとかもきれいに使うのが当たり前だしね。服が汚れていたり髪がボサボサだったりするのもあまりいい印象じゃないかもしれないな。
身だしなみを整えるっていうのも清潔さの一つだね。なるほどね。食事のマナーもいろいろありそうだけど、特に音を立てて食べること、例えばくちゃくちゃ音を立てて食べるのはどう？ラーメンとかは音を出してすするけど、他のものは？食事の音ね。ラーメンとかお蕎麦とか麺類をズズズってすする音は OK なんだけど、他のものを食べるときに口を開けたままくちゃくちゃ音を立てたり、食器とフォークとかがカチャカチャうるさかったりするのはあんまり良くないね。特にご飯とかハンバーグとかパスタとかを食べるときに口を閉じて静かに食べるのが普通かな。口の中のものが人に見えちゃうのも良くないし、音も気にする人が多いからね。一緒に食事してる人が不快に思わないようにっていうのが大切なんだ。へえ、麺類は OK だけど他はダメなんだね。難しいな。じゃあ、お箸の使い方でこれは絶対ダメっていうのはある？例えば、ご飯にお箸を立てるとか？うわ、それは絶対ダメなやつ。ご飯にお箸をまっすぐ立てるのは立て箸って言って、亡くなった人の枕元にお供えするご飯のやり方なんだ。だから食事中にそれをやっちゃうとすごく縁起が悪いし、周りの人をびっくりしちゃうよ。お箸のマナーは他にもいろいろあるけど、立て箸は特に一番やってはいけないことの一つだね。もしお箸を置きたいときはちゃんと箸置きを使うか、お皿の端に揃えておくのがいいよ。縦箸は覚えておく。じゃあ、もう一つお箸のことで聞きたいんだけど、お箸からお箸へ食べ物を渡すのもダメって本当？あれはどうして？それもダメなんだ。合わせ箸とか拾い箸って言うんだけど、これは火葬の後で亡くなった人の骨を拾う時のやり方に似てるからなんだ。だから食事の時にそれをするとすごく縁起が悪いってされてる。もし誰かに食べ物を取ってあげたい時は、自分のお箸で取って相手の小皿に置いてあげるのがマナーだよ。直接お箸からお箸へは渡さないように気をつけようね。へえ、お箸のマナーも奥が深いんだね。知らなかったよ。じゃあ、話を変えて、人とのコミュニケーションについてなんだけど、初対面の人とかにあんまりズケズケとプライベートなことを聞きすぎるのはどうかな？例えば、お給料とか結婚してるかどうかとか？それも気をつけた方がいいね。日本人はプライバシーをすごく大切にするから、まだそんなに親しくないのにいきなり個人的なことを詳しく聞かれると、ちょっとなんでそんなこと聞くのって警戒しちゃうかもしれない。特にお給料のこととか家族のこと、結婚してるか子供がいるかとか、あと年齢とかも自分から話すのはいいけど、相手にズカズカ聞くのは避けた方が無難だね。相手との関係性を考えて少しずつ距離を縮めていくのがいいと思うよ。なるほどね。相手との距離感が大事なんだね。じゃあ、ちょっとしたことだけど、風邪をひいた時とかに人前でティッシュを使わずに鼻を噛むのはどう？手で隠したりとか？それはあんまり良くないね。やっぱりティッシュを使うのがマナーかな。もしティッシュがなくてもハンカチで口や鼻を覆うとか、人があまりいない方を向いてできるだけ音を立てないようにするとか、そういう配慮が必要だね。特に今は感染症とかにも敏感だから、咳やくしゃみをするときも手やハンカチ、マスクで口を覆うのが当たり前になってるしね。周りの人に不快感を与えないようにっていうのが基本だよ。そっか、やっぱり清潔感と周りへの配慮だね。じゃあ、買い物の時の話なんだけど、ブランド品とかで偽物やコピー品を使うことについては、日本人はどう思うのかな？偽物やコピー品はすごく印象が悪いね。日本では作った人の権利とかルールを守ることをすごく大切にするから、偽物を買ったり使ったりするのはそういうのを無視してるって思われちゃう。それに本物の良さを知っていてちゃんとお金を払って買うのが当たり前っていう考え方が強いから、偽物を持っているとあの人大丈夫かなってちょっと疑いの目で見られちゃうかもしれない。安いからって簡単に手を出さない方がいいと思うよ。なるほどね。やっぱりちゃんとしたものを買うのが一番だね。最後に、海外とちょっと違うかもしれないんだけど、レストランとかでチップを渡すのはどう？日本ではあんまり聞かないけど。日本では基本的にチップの習慣はないんだ。サービス料が料金に含まれていることがほとんどだし、お店の人もチップをもらうことを期待していないからね。もし渡そうとしても困らせちゃったり、受け取ってもらえなかったりすることが多いと思う。サービスが悪かったからお金を足すのかなって誤解されちゃうこともあるかもしれないし、だから特別な場合を除いてはチップは渡さないのが普通だよ。
感謝の気持ちはごちそうさまでしたとか美味しかったですって言葉で伝えるのが一番いいね。そっか。今日はいろいろ教えてくれてありがとうゆう。知らないことばっかりだったからすごく勉強になったよ。これで日本での生活ももっと気をつけられると思う。どういたしまして、ミオ。少しでも役に立ててよかったよ。全部が全部きっちり守らなきゃいけないってわけじゃないけど、こういうことを知っておくとお互いに気持ちよく過ごせるからね。うん、本当にそうだね。じゃあまたね。うん、またね。チャンネル登録といいねをお願いします。コメントで皆さんが日本でこれは気をつけた方がいいかもと感じたことも教えてくださいね。